こんにちは、ジョン BJ ガールの母です。今回は台湾ハオシンでポンフー観光に行ってきた様子をご紹介します。マーゴー市内の中心から島の北西方面を観光します。バスのチケットの予約は離島ツアーの手配もしてもらった宿泊先のホテル、エバースプリングホテルの中の旅行者でお願いしました。ではどうぞご覧ください。帰り寄るから大丈夫。
谢谢。吃好，哎。
して初歩きながら こちらはバスを降りるところと乗るところが違います。降りた場所から少し離れたところにある駐車場まで行きます。島の北西部の観光スポットを無駄なく回れる台湾ハオシンのチケット代は1人350台湾ドルでした。おすすめです。